皆さんこんにちは、こつばです。今回のこつばチャンネルの題名はこちら、家康の心の拠り所、於愛の方と西郷家の人々ということで、今回のこつばチャンネルは家康の側室となった於愛の方、西郷の局を深い関わりがある西郷家を絡めながら紹介していきたいと思います。今回の大河ドラマどうする家康では、於愛の方は広瀬アリスさんが演じられています。歴代の大河ドラマでは誰が演じていたかと申しますと、1983年大河ドラマ徳川家康では竹下景子さんが演じられておりまして、青い徳川三代は関ヶ原の戦いの直前から始まるので、於愛の方が出ていないかと思います。側室の多い家康ですが、この於愛の方を迎えるまでの流れはというと、信康、亀姫の聖母で正室、築山殿、徳姫を産んだ鵜殿家出身の西の郡の局、後の結城秀康の聖母で松井玲奈さんが演じたお万の方という流れになります。そしてこの次が於愛の方ということになります。それでは早速、於愛の方を紹介していきましょう。生年は諸説ある人物で、1552年生まれ、もしくは1562年生まれという説があります。父の内陣や嫁ぎ先の関係から、今回は1552年生まれとして進めたいと思います。父は遠江の掛川の上西郷の戸塚五郎太夫忠春となります。余談ですが、於愛の方は静岡県掛川出身となりますので、今回演じられている広瀬アリスさんも静岡県出身ということになります。この戸塚忠春は今川家に仕えていた将となります。しかし、戸塚忠春はこの於愛の方が幼い時に戦により亡くなってしまっています。この於愛の方も、この時代にはどうしても付きまとってくる戦いに翻弄される人生となってしまいます。その後は母は幼い於愛の方を連れて服部平太夫正直に妻化しておりまして、それにより於愛の方も養女となり育てられています。服部平太夫正直は伊賀忍者と言われておりまして、家康の伊賀越えの際に家康に美濃と笠を渡し変装させ、この難を乗り切ったとされ、家康より美濃笠之助という名前を与えられたという話も残っています。戸塚家の娘として服部家で養育される於愛の方ですが、実はこの於愛の方はもう一つの家の血を引いていることになり、その一族も大きくこの後に関係していくことになります。それは東三河有力国衆の西郷氏となります。西郷家は一時期三河の守護代を務めたこともある家柄となります。於愛の方の母は西郷正勝の娘となるわけです。今川家が三河に進出してくると今川家に属するようになります。しかし今川義元が織田信長に討たれると家康に従属することを決めています。この時多くの東三河の国衆が今川家から松平家に従属先を変えておりまして、婚姻関係のある野田菅沼家の菅沼貞光、そして設楽貞通も合わせて松平家に従属しています。この今川離反により吉田城に留め置かれていた東三河の国衆の人質たちは処刑され、西郷家の人質も処刑されています。西郷家にとっては苦難の道が続くこととなるんですけれども、この動きに対して今川方で朝比奈一族の朝比奈康長が居城の五本松城を攻め、この戦いで西郷正勝、長男の元政は討ち死にすることになり、西郷氏は一時期領地を失うこととなります。この時次男の西郷清和も捕らえられて、その後野田城に逃亡、もしくは松平家にいたことにより難を逃れたという説もあり、いずれにせよ西郷清和は難を逃れています。もしこの時に於愛の方とその母が実家に身を寄せていたらと考えると、於愛の方もどうなっていたかわからず、その後の家康の人生にも影響を与えていたかもしれません。清和はこの後に松平軍と共に領地を回復しています。西郷家の家督はというと、亡くなった兄元政には忘れがたみで幼少の息子西郷右京の神義勝がおりました。家康からは正勝の次男の西郷清和が西郷家を継ぐように言われますが、先ほどの兄元政のこの義勝に家督を継がせ、自分は補佐役となることを願い出て家康に了承されたと言われています。清和としては兄の家系こそが西郷家の直系で、自分はその補佐という思いがあったのではないかと思います。そしてここで於愛の方がこの西郷右京の神義勝に嫁ぐことになります。これはいとこ同士の婚姻ということになります。西郷義勝は清和の貢献を受け成長していったと言われています。義勝と於愛の方の間には一男一女を授かったと言われています。
しかし時は戦国真っ只中、二人の間に幸せは長くは続かないということになります。1569年以降は隣接する武田家との関係悪化により、隣の信濃より三河に武田軍がたびたび侵攻してきています。1571年には武田家切手の猛将秋山ほうきの神虎重が三河に侵攻してきた際に、西郷家の親戚でもある菅沼貞光の援軍要請を受けて、設楽貞光と共に西郷家も出陣しています。この屈強な秋山虎重率いる武田軍と設楽軍武広で戦いになり、徳川方は懸命に防戦し武田軍を押し返しています。しかしこの戦いで西郷家当主西郷右京の神義勝は討ち死にすることになります。西郷家はまたしても当主を失うこととなると同時に、お相の方は夫を失うということになるわけです。そしてここでまた西郷家の家督問題ということになるんですが、義勝お相の方の間には幼い男子が一人おりまして、清和はこの男子に後を継がせようとしますが、家康は今回はそれは許さず、清和の子供の西郷家和が西郷家の家督を継ぐことになります。こうして未亡人となったお相の方ですが、母の元に戻ることになります。お会いの方はこの後家康に見初められることとなりますが、服部平太夫宅に家康が寄った時に出会ったとも、城勤めしている時に出会ったとも言われています。お会いの方は叔父の西郷清和の養女となり、家康に仕えることとなります。そして名を西郷の局に改めています。これは1578年の出来事となりますが、1579年には正室の築山殿が殺害されるタイミングで、家康にとっても激動のタイミングとなります。お相の方は非常に温厚な性格で、家臣や侍女など誰からも好かれる人物で、この頃の家康の心の拠り所となっています。また強い近視であったと言われておりまして、盲目の女性を保護するなど多くの人の助けになっています。そしてすぐ家康の子を身ごもり、家康はそれを知ると相当喜んだと言われています。1579年には後の二代将軍秀忠が生まれておりまして、1580年には後の松平忠義が立て続けに生まれており、家康にとっても後の世にとってもお相の方は重要人物となります。秀忠や忠義の性格にある真の部分は、お相の方の性格を受け継いでいるのかもしれないと思ってしまいます。お相の方の生涯は先ほども紹介いたしましたが、父を戦で亡くし、家康に嫁ぐ前の夫も戦で亡くし、母の実家の西郷家の面々も戦で亡くしておりまして、そこだけ切り取ると非常に悲しいことが多い人生となります。そして家康に嫁いでからも武田との激戦は続いておりまして、1582年の甲州征伐、そして本能寺後の伊賀越え、天正神後の乱、そして大きな転機となる小牧長久手の戦いと、常に戦場に向かう家康を支えるも、お相の方は辛労からか1589年に駿府城で亡くなることとなります。1983年大河ドラマ徳川家康の話になりますが、家康に本田作左衛門重次がお相のことを気にかけてめっちゃ怒ってるシーンがあったのを思い出しました。奥のことの一切を取り仕切り、徳川家を支えているお相の方の体調が優れないことすら知らなかったことを激怒していたシーンがあったかと思います。このシーンはお相の方が家中でも信頼が高かったことを表していました。事実上の正室のような立ち回りであったかと思います。このお相の方が亡くなった時点では、秀忠が11歳、忠義が10歳となります。それすなわち、お相の方は実子が江戸幕府開府後に天下の二代目征夷大将軍となることを知らぬままこの世を去ったことになりますが、やはりその存在は偉大なものとなります。子供に秀忠がいるということは、お相の方の孫には豊臣秀頼の正室千姫、三代将軍家光、徳川忠長、保科正幸、後水尾天皇の皇后となる東福門院政子がおり、その子には明正天皇がおりまして、なんとひ孫には天皇になった女性まで現れています。孫が将軍、ひ孫が天皇という異次元な家系となっていくわけです。もう一人の息子の忠義も井伊直政の娘政子を妻として迎え、直政の後ろ盾を得て初陣関ヶ原の戦いでは先陣を切り、功を挙げて名を残しています。28歳で関ヶ原の戦傷が元で亡くなっておりますが、短い生涯でもインパクトを残している武将となります。ここでその後の西郷家についても見ていきたいと思います。お相の方は戸塚家の娘とはなりますが、西郷家の血を引く娘ということもあり、今後の西郷家の立ち位置に大きく影響を与えています。
1562年の西郷政勝の討ち死後に長らく西郷家を支えていたのは、先ほども何度も登場している西郷左衛門尉清和となります。この清和は妻には酒井忠次の妹を迎えておりまして、その間には後に西郷家を継ぐ西郷壇上左衛門家和が生まれています。この左衛門尉清和は東三河旗頭の酒井左衛門尉忠次に属して多くの戦に従軍し、戦功を積み重ねていきます。お愛の方が嫁いだ西郷右京の臣義勝死後は、義勝の娘を家和の正室として迎え、婿養子という形で西郷家の家督を継いでいます。この義勝の娘が仮に義勝お愛の方の間に生まれていた一女だったということを仮定すると、この後の西郷家の家系図は面白いことになっていきます。西郷家を継いだ西郷家和も多くの戦いに従軍し、三方ヶ原の戦い、長篠の戦いに参戦し、家康の関東への国替えの際は下総の国お弓に五千石を与えられています。父西郷清和は1595年、この家和は1597年に亡くなると、お愛の方義勝の娘と家和の間に生まれた孫九郎忠和が西郷家の後を継いでいます。この忠和は秀忠より偏気を受けておりまして、秀忠は叔父にあたるということになります。となると家光はいとこということになり、西郷家はお愛の方の存在により将軍と非常に近しい家系図が完成します。しかしこの忠和は関ヶ原の戦いの直後の1601年に亡くなっておりまして、弟の西郷出羽守康和が後を継ぎますが、1613年に亡くなり、これによりさらに弟の西郷若狭守正和が後を継いでいます。そして1620年にはお弓五千石から加増を受け、北条藩1万石の大名となっています。この時期は徳川秀忠の姓ということになりまして、この正和も甥っ子ということになり、この関係性の恩恵を受けているかと思います。この正和の後は子供の西郷信和が東条藩二代目藩主となっています。この西郷信和は1614年生まれで、1697年まで生きており、1600年代を生き抜いた人物となります。この信和の後は肥前大村藩大村家より久和を養子として迎えておりまして、下野上田藩に違法となった後に2代続けての勤務怠慢により五千石に減俸となり、旗本となってしまいます。この1600年代後期にもなると、お愛の方秀忠の力というものはほぼほぼないだろうと推測します。もう一つの西郷家の家系を紹介しますと、お愛の方の前夫西郷右京の臣義勝には一人弟がいます。それが西郷藤左衛門正和となります。先ほどの西郷家の家系とは別家系をたどることになるんですけれども、1582年に井伊直政が元服した際に井伊軍団と編成されますが、家康の命により木俣守勝、六原正直とともに直政にこの正和は付けられることとなります。そして直政と共に幾多の戦いに参戦し、神津家箕輪近江彦根と直政に付き従っています。この頃の西郷藤左衛門正和、井伊直政、松平忠義のつながりが面白いです。戸塚家の娘とはいえ、西郷家の出の母がいるお愛の方が主君家康の側室となり、四男忠義を産んでおり、西郷正和の主君井伊直政の娘が松平忠義に嫁ぎ、正和自身は井伊家分流の奥山友俊の娘を妻として迎え、かつ井伊直政も奥山友俊の娘ひよを母としているので、この三家のつながりは非常に深いものがあり、これもひとえにお愛の方の存在によるものが大きいかと家系図を見て思いました。井伊直政、松平忠義は関ヶ原の戦いの戦傷が元で若くしてその後に亡くなりますが、この後西郷正和も亡くなりますが、子供の西郷重和も彦根で3500石を誇る家老として彦根藩内でも重要なポジションを引き継ぎ、彦根藩政を担当しています。今回の最後はこの西郷家についても紹介したいと思います。それは会津藩家老を務めた会津西郷家となります。西郷頼母というと多くの方が知っているのではないかと思います。会津西郷家はどこから分かれた西郷家ということになるんですけれども、序盤に東三河国衆だった西郷家が今川義元の討ち死にに伴い、今川家から松平家に従属先を変えた際の当主は西郷正勝だったと思いますが、その兄弟の家系と言われています。西郷正勝の兄弟の正忠の子供の元勝、さらにその子供の元継は戸田松平家に仕えています。
この西郷元次は会津藩家老の保科正親の娘を妻として迎えておりまして、その娘との間に西郷親房が生まれています。保科正親は子供に保科正長がおりましたが、病弱ということにより家督は譲っておりませんでして、正親は西郷元次に嫁いだ娘の子供の西郷親房を正長の養子として迎え、正親正長の死に伴い家を継ぎ会津藩家老に就任しています。その後、保科正長の子供の保科正興に禄を譲りますが、その後に保科正行により2500石を与えられまして、家老職にまた任じられています。そして、この時の会津藩主、保科正行は、先ほど少しだけ名前は出しましたが、秀忠の庶子にあたるので、お愛の方の孫ということになりまして、ここでもお愛の方と西郷家の関わりが見えてくることになります。そしてこの保科家の血脈を受け継ぐ会津藩家老西郷家は代々続いていき、幕末の戊辰戦争での会津での戦いで有名な西郷頼母親徳へ続いていき、松平片森との関係につながっていくことになります。ということで、今回はお愛の方を中心に展開させていただきましたが、お愛の方一人の存在で多くの関連武将の家系が登場し、家康にとってもその時期を支えた重要な女性であることが分かりました。大河ドラマでもそうですが、お愛の方が表舞台に出てくるのは家康のそば近くで使えるようになった時から1589年のわずか10年ちょっとの期間ですが、多くの流れを起こしたということになります。どうする家康でも登場期間はそんなに長くはないかと思いますが、彼女の人生を垣間見ることができるので楽しみな部分があります。この度は骨場チャンネル最後までご視聴いただきましてありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ありがとうございました。